始まってる？始まったわ。それは予想通り、いざ始まれば一人芝居だ。ずっとそばにいたって結局ただの観客だ。感情のない I'm sorry、 それはいつも通り。慣れてしまえば悪くはないけど、君とのロマンスは人生から続きはしないこと。もっと違う設定で、もっと違う関係で、出会える世界線選べたらよかった。もっと違う性格で、もっと違う価値観で、愛を伝えられたらいいな。そう願っても無駄だから。君の運命の人は僕じゃない。辛いけど否めない、でも離れがたいのさ。その髪に触れただけで痛い、いやいやでも甘いな、いやいやグッバイ。それじゃ僕にとって君は何、答えはわからない、わかりたくもないのさ。たった一つ確かなことがあるとするのならば、君は綺麗だ。誰かが偉そうに語る恋愛の論理、何一つとしてピンとこなくて、飛行機の窓から見下ろした、街の夜景みたいだ。もっと違う設定で、もっと違う関係で、出会える世界線選べたらよかった。至って純な心で叶った恋を抱きしめて、好きだとか無責任に言えたらいいな。そう願っても私のさ。グッバイ、繋いだ手の向こうにエンドライン、引き伸ばすたびにうずき出す未来には君はいない。その事実に来ない、いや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 、そりゃ苦しいよな。みゆちゃんいらっしゃい、ケイさんいらっしゃい、ジャッキーチェーンいらっしゃい、来てくれてありがとう。声聞こえるかな、ちっちゃい。ヤマトさんもいらっしゃい。グッバイ、君の運命の人は僕じゃない。辛いけど否めない、でも離れがたいのさ。その髪に触れただけで痛い、いやいやでも甘いな、いやいやグッバイ。それじゃ僕にとって君は何、答えはわからない、わかりたくもないのさ。たった一つ確かなことがあるとするのならば、君は綺麗だ。それもこれもロマンスの悪くないよな。ああ
ということで、プリテンダーでした。聞いてくれてどうもありがとう。改めまして皆さん製のボニンボニンリボシボリでございます。皆様こんばんは、いらっしゃいませ、来てくれてありがとう。ちょっといろいろね、防音室から今夜もお届けはしてるんですけれども、まだねこの機材のマイクの種類とか位置とか模索中で、聞きづらくなってないかがちょっと心配ですね。よいしょ。あ、村山さんいらっしゃい、ボニンボニン来てくれてありがとう、嬉しい。久永さんもいらっしゃい、津波さんもいらっしゃい、小手先丸さんもいらっしゃい、来てくれてありがとう。はい、夜の歌枠ですね。で明日ね、ちょっと日中ね、まさくんの友達が遊びに来るから日中は配信できなくて、またまあできるとしたら夜かな。時間的には朝午前中とかも人はいないから、なんだろう、まさくんの友達が来るのは午後だから午前中だったらとは思ったんだけど、で午前中お片付けしないといけないなと思ってうん、だちょっとね配信する余裕ないかも、午前中ボニンボニン、みんないらっしゃい、来てくれてありがとうね。 SME 何かあったん、 SME が感情のない I'm sorry、 まさともちゃん、いやーでそれは親御さんの許可が必要だからねやめとこうかな勝手に配信に出したとかなったらびっくりさせちゃう、親御さんから許可取んないと。ちまちま作業だったりとかいろいろやってようかなとは思いますね。 SM、 あ、そうそうなの、あれです、防音室配信、完成配信が消されてますね、アーカイブで、なんかね調べたの、そしたらね、なんか雪の花がさ、なんか違うタイトルでヒットしちゃってて、それでなんか全国でブロックされてますみたいな感じで、アーカイブが非公開になっちゃってて、で、あれなんだよね、そこの部分だけカットするみたいな方法ができるんだけど、前の配信が多分長すぎて、なんか配信が長いのでカットできませんみたいな風にね、そう出ちゃった、そんなこと、そうそうそう、まあ、テニスの王子様のミュージカルの曲とか、あとね安室奈美恵ちゃんの曲とか歌うと、まあ大抵なんかこんな感じで消されるんだよ、なんかアーカイブが非公開にされちゃう、私のところには残ってるんだけど、アーカイブが非公開に勝手に設定されちゃうのね。巡礼歌ではなかったそう、それで、でも雪の花なんてさ、まあ、6時間半ぐらいやったかな。でなんかアーカイブ消されるのってなんかさ、調べても24時間とかで出てくんの、だからなんで6時間半のアーカイブがなんかカットできない仕様になってるのかは分かんないんだけど、でもとにかくそんな感じ、なんか雪の花が引っかかってアーカイブは非公開になってて、でその該当するブロックされてる部分をカットしたりすれば残りの部分は公開されたりとか、そういう処理もできる配信はあるんだけど、この前の防音室完成配信はなんかそれもできなかったそうそうそう、だからね、まあ、私的には全然みんなね、アーカイブとか自分の見たいタイミングで見てもらえればね全然いいと思うんですけど、YouTube の力によってアーカイブが非公開にされてしまうかもしれないので、なるべくだったらね、見たいなって思ってくれてる方はリアタイしていただいた方が確実かと思いますねねえ、本当は別になんかみんなに無理はしてほしくないからさ、全然リアタイじゃなくてもアーカイブとかで見てもらってもいいし、その興味のある歌のところだけ見てもいいと思うしね、全然構わないんですけど、私は YouTube が許してくれない。
ということで、せっかく夜もね、歌えるようになりましたんでね、いつもちょっと日中明るい時間の、そうそうそう、厳しい歌あるんだよ、安室ちゃん、美恵ちゃんの曲とか安室ちゃんの曲とかね、消されることはあったんですよ、確かに。でもまさか雪の花なんて結構ちょこちょこ歌うじゃん。だから多分その AI がその気づくかどうかみたいな、気づく速さに結構ね時差があったりする。だから私の本当に数ヶ月前の配信のなんか著作権この曲が使われているということが確認されましたみたいな感じの通知が数ヶ月後とかに来たりもするわけよ、うん、だからね、そう、なかなかすぐに非公開になる場合もあるし、意外と数ヶ月前のがしれっと非公開になってるってこともあると思うそうそう、ポンコツなのか。でも結構精度は高いよね、ちゃんとこの曲だっていうのちゃんと時間まで把握されてて、そう、まあ、たまにそういうヒットしちゃうのもあるよっていうのだとは思う。まあ、権利を守りたい側の人からしたら自動で検出してくれてさ、処理したようになるんだから、まあいいんだとは思うんだけど、なぜか雪の花はね、しかも雪の花じゃなくてなんか違う海外のタイトルでヒットして非公開になってんだよね。あれはなんかよく聞くけどさ、勝手に海外の人が権利を主張してるみたいな、そういうのじゃなければいいなとは思う。ショコラさんこんばんは、いらっしゃい。熊野さんもこんばんはって言ってなかった気がする、会話はしてたのに会話はしてたけどこんばんはって言ってなかった気がする。じゃあ夜じゃないですか、これいつも日中とかでさ、すごいなんか爽やかなさ曲とかを意識して歌ってたんですけど、夜だからさ、もうゴリゴリ切なすぎる曲とか、そういう曲もなんかね、全然夜だからこそ聴きたい曲みたいなのがあればね、ぜひみんなの教えてほしいなと思います。みんなのおすすめ夜ソン、似ている曲で勘違い、似ている曲なのかな、それと似ている曲で勘違いされてるのか、それか本当に海外のなんかアカウントが権利者じゃないのに権利をなんか取得しちゃっててみたいなので、なんかこうそっちで検出されちゃってるみたいな、なんかそういうパターンもね、昔は聞いたんだよね、今もあるのかわかんないけど、それか全然普通に、なんだろう、日本で認知してる曲名じゃなくて、その曲ではあるけど全然違う曲で認知されてるみたいな、そういうパターンもあったりすんのかな。私チョイスでいく、いいよ。お、リサエ、リサエこんにちは、カムカカムカムサハムニダ、アニョハセヨ。私チョイスでなんか夜いいよねみたいな曲ですか。さあ星のかけらを探しに行こうみたいな歌だっけ。トゥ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 みたいな曲だったかもしれないなでも全然覚えてないや。じゃあこれかな。まあちょこちょこ日中も歌ったことはあるとは思うんですが、この曲でいこうかと思います。あああれ、月明かりふんわり落ちてくる夜は、あなたのことばっかり考えても、考えても尽きることもなく、
ふんわり落ちてくる夜でした。聞いてくれてありがとう。トゥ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 、パチパチありがとう。そんで夜にかけるもリクエストもらってますね。ありがとうございます。これクレヨンしんちゃんの曲だったんですよ。月明かりふんわり落ちてくる夜、知ってますか？結構古い。今思ったけど夜に配信に来たの初、あ、そうかもしれないね。そう、夜ね、歌うことはできなかったんですよ、先日まで。でもね、自宅のウォークインクローゼットをね、みんなのおかげで防音室に改造することができましてですね、夜もまあもちろん熱唱はできないんですけど、ひっそりと癒し系ボイスで歌わせていただきます。沈むように溶けてゆくように二人だけの空が広がる夜に、あ、待って、なんか止まった。隠れくまさんいらっしゃい。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。日が沈み出した空と君の姿、フェンス越しに重なってた。初めて会った日から僕の心の全てを奪った。どこか儚い空気をまとう君は寂しい目をしてたんだ。いつだってチクタクと鳴る世界で何度だってさ、触れる心ない言葉うるさい声に涙がこぼれそう。でもありきたりな喜び、きっと二人なら見つけられる。騒がしい日々に笑えない君に、思いつく限り眩しい明日を、明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々も、抱きしめたぬくもりで溶かすから、怖くないよ、いつか日が昇るまで二人でいよう。君にしか見えない何かを見つめる君が嫌いだ。見とれてい
信じれないこと、そんなのどうしたってきっと、これからだっていくつもあって、そのたんび怒って泣いてくるの。それでもきっといつかはきっと、僕らはきっと分かり合えるさ、信じてるよ。伸べた僕の手を振り払う君も、やだって疲れたよ、だって本当は僕も言いたいんだ。ほらまたチックタックとなる世界で何度だってさ、君のために用意した言葉どれも届かない、終わりにしたいだなんてさ、つられて言葉にした時、君は初めて笑った。騒がしい日々に笑えなくなっていた、僕の目に映る君は綺麗だ、明けない夜にこぼれた涙も君の笑顔に溶けてく。変わらない日々に泣いていた僕を、君は優しく終わりへと誘う、沈むように溶けてゆくように染みついた霧が晴れる。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に、差し伸べてくれた君の手を取る、涼しい風が空を泳ぐように今吹き抜けてゆく。繋いだ手を離さないでよ、二人今夜に駆け出してく。ギアバーハロー、聞いてくれてありがとう。夜にかけるでした。イエイ。もう嫌だって疲れたんだって、がむしゃらに差し伸べた。ありがとう。よし、換気換気。そう、歌うときに扉を閉めて、歌ってないとき扉を開けてってやんないとね、やばいんだよ、酸欠になっちゃう。 Can you sing 明かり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 って何の曲？呪術廻戦かなんか。明かり、 I don't know 明かり。うん、米早いわって。ゆうやさんこんばんは、いらっしゃい。適切な速度で。世にも奇妙な物語のテーマソング思い出すね。ちょっと待ってね。世にも奇妙な物語のテーマソングでしょ。どんな曲だったか、どんなだったっけな、世にも奇妙な物語のテーマソング。ね、トゥルルルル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 、パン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 、合ってる？これ世にも奇妙な物語だっけ？トゥルルルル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 。ハイボニー、ハイゼロー、リオさんがユズの曲、ユズね、ユズ、夏色一番だけ歌おうかな、じゃあ夏色。ユズがあんまり詳しくなくてさ、愛してるお前だけ、この世で一番愛してる。そんなそんな熱烈なラブソングだった、響くわ。歌詞に共感した。世にも奇妙な物語。じゃあちょっと待ってね、夏色歌うか。世にも奇妙な物語はやっぱり歌詞がいいよね。
愛してるお前だけこの世で一番愛してる。そう言った横顔は今ではなんだか遠く見える。よし、では夏色いきます。しながら今日も一日を過ごしてゆく。何も変わらない穏やかな街並み。みんな夏が来たって浮かれ気分なのに、君は一人さえない顔してるね。そうだ、君に見せたいものがあるんだ。大きな5時半の夕焼け、子供の頃さえも染めてゆくから、この長い長い下り坂を君を自転車の後ろに乗せて、ブレーキいっぱい握りしめてゆっくりゆっくり下ってく。ということで、ゆずの夏色でした。聞いてくれてありがとう。Bonnie, it's been a wild, lovely as always. Thank you. Oz, thank you. 続きましてもリオさんが夜遊びのアイドルが聞きたいということで、次じゃあアイドル歌おうか。いつもより音質いいような気がするけど気のせいかな。機材はね、いつもと一緒、いつもの歌枠と同じ機材なんだけど、前回の防音室完成配信ではマイクがちょっと違った、うちにはマイクがね2本あるんですけど、1個はね、カラオケで手に持つようなタイプのマイクがあるじゃない、ああいう形の、それが一番いいマイクで2、3万ぐらいしたやつなんだよ。でもう1個、コンデンサーマイクっていうさ、そのファーストテイクとかね、今まさにこのさ画面に映ってる感じのさ、なんか手に持たないタイプのマイクって種類あるじゃん。これを1個持ってるんだけど、激安のやつを持ってるので一般的には、こういうファーストテイクとかで使ってるコンデンサーマイクの方がいいものとは、いいマイクではあるんで、レコーディングとかに使うものだからね。すごい、でもなんかめっちゃ音を拾うんだよと、なんか結構部屋の全体の音で、私が持ってるその手に持つタイプのマイクはすごい、その音を、周りの音をあんまり拾わないみたいな、音を拾う場所が結構限定されてるから、体を動かしたり顔を動かしたりとかするとすごい急に音がちっちゃくなったりとか、そういうのがあるって言われてるのがダイナミックマイクっていう手に持つタイプのあれなのね。でも私はこのコンデンサーマイク、持たないタイプのマイクは安いのを持ってて、手に持つタイプのマイクはいいのを持ってるわけよ、でいつもの歌枠はこの手に持つタイプのマイクをマイクスタンドに入れて、顔の前に来るようにやってるんだけど、前回の配信ではノートパソコンだし環境が変わるしっていうので、音を拾う範囲が広い方がいいかなって、ね、部屋の中全体を拾ってくれる。だから私が部屋で動いてもそんなにこう急に音がちっちゃくなったなとかがならないように、安いコンデンサーマイクを使って配信したんですよ、でやって、で今日はなんとなくそのいい方のマイクにしてみた。でちょっといつもはだから結構マイクと口を近づけて歌ったりするから、こっちのマイクの時はで今結構そのマイクとの距離も離れてるし、結構私動いたりしちゃうから、もしかしたら聞きづらいかもって、前の安い方のコンデンサーマイクの方がいいかもと思いながら配信し始めたんだけど、割とこっちでも良さそうだな。雪の花をリクエスト、あ、ボリンボリン、こんばんは、チャオヒロさんいらっしゃい。リオちゃんがなんかめちゃくちゃいろんな曲リクエストくれるんだけど、ちょっと結局どれがいいのか分かんないな
リクエストねたくさんもらえるのはめっちゃ嬉しいんだけどね、あの歌う前にねいっぱいいっぱい やられちゃうとね追いつかなくなっちゃうからね、 なんかこうバランスを見てほしいかな。それがありがたいかな、見落としちゃうと思う多分このペースで言われると。あとは歌ったことに対してのリアクションがないからなんか聞いてくれたのか分かんなくてあ、リオちゃんのリクエストした曲歌ったけどなんか こっち歌ってっていうコメントだけだと喜んでくれたのかどうか分かんなくてどうなんだろう。中島美嘉の雪の花リクエスト、そう、あのねこの前のね防音室完成配信のアーカイブがね非公開にされちゃってて、理由がなんかね雪の花がなんか権利に引っかかってね非公開になってるだから雪の花歌ったらねこの配信のアーカイブも非公開になるかもしれない。まあいいか、リアルタイムで聞いてくれてる人大切にしようね。とりあえずアイドルでいいのかな、リオちゃんリオちゃん一番何を歌えばいいの、アイドル、それとも、あ、でも少女 A は私歌えないわ、あと消されちゃってるのもあるな。結局どれがいいんだろう、夜遊びのアイドルは消されてない、コメント消されてないから。駐車場の猫はあくびをしながら今日も一日を過ごしてゆく、何も変わらない。でもまあ今回その非公開になった原因は雪の花だったんだけど、まあ、それ以外の曲がセーフかって言われたらね、それ以外の曲もいつなんか非公開にされるか分かんないからね本当ナイーブなところです。じゃとりあえずアイドル歌おうか。本当はね、まあ、そのダイナミックマイクっていう手に持つタイプのマイクは割、まあ、顔に近い方がいいんだけど、でもそうするとカメラと顔の間にマイクが来るから顔が隠れちゃって、それでその顔の認識が変になっちゃったりとか、そういうのもあってねなんかコンデンサーマイクとかであのうまいことできたらいいなと思うんだけど、でもコンデンサーマイクだと音を拾いすぎちゃって、だから今日のマイクラ配信の時とかは逆にそのちょっと離れたところにいるまさくんの声も拾えた方がいいしっていうので、コンデンサーマイク、音をたくさん拾うタイプのマイクを使ったんだよ。でもこれがやっぱりね、その家電の食洗機の音とか外のなんか車の音とかもめっちゃ拾いすぎちゃうから、それもそれでねやっぱね生活音が入りすぎてねちょっと不便だったりはする。なちょうどいいマイクがっていう、だから本当なんかレコーディングとかはコンデンサーマイクの方がいいとは言われてるけど、音を拾いすぎちゃうから私はいつもこのダイナミックマイクを使ってるかな。ではアイドル歌いましょう。ちょっと待ってね、よし OK。 無敵の笑顔で荒らすメディア、知りたいその秘密ミステリアス、抜けてるとこさえ彼女のエリア、完璧で嘘つきの君は天才的なアイドル様。今日何食べた、好きな本は、遊びに行くならどこに行くの、何も食べてないそれは内緒、何を聞かれてものらりくらり、そう淡々とだけどさんさんと、幻想で見えない秘密は蜜の味、あれもないないないこれもないないない、好きなタイプは相手はさあ答えて、誰かを好きになることなんて私わからなくてさ、嘘か本当か知り得ない、こんな言葉にまた一人落ちる、また好きにさせる、誰も感銘を奪われてく、君は完璧で究極の愛と本人才現れない、一番星の生まれ変わり、ああその笑顔で愛してるって誰も彼も虜にしてゆく、その瞳かその言葉が嘘でもそれは完全な愛、はいはいあの子は特別です、我々は花からおまけです、お星様の引き立て役 B です、
全てがあの子のおかげなわけない、しゃらくさい、妬み嫉妬なんてないわけがない、これはネタじゃないからこそ許せない、完璧じゃない、君は許せない、自分を許せない、誰よりも強い、君以外は認めない、誰もが信じあかねてる、まさに最強で無敵のアイドル、弱点なんて見当たらない、一番星を宿してる、弱いとこなんて見せちゃダメ、試していたくない、ここは見せずに唯一無二じゃなくちゃ、いやいや、それこそ本物の愛、得意の笑顔で沸かすメディア、隠しきるこの秘密だけは、愛してるって嘘で積むキャリア、これこそ私なりの愛だ、流れる汗も綺麗なアクア、ルビーを隠したこのまぶた、歌い踊り舞う私はマリア、そう嘘はとびきりの愛だ、誰かに愛されたことも、誰かのこと愛したこともない、そんな私の嘘がいつか本当になること、信じてる、いつかきっと全部手に入れる、私はそう欲張りな愛と、等身大でみんなのことちゃんと愛したいかな、今日も嘘をつくの、この言葉がいつか本当になる日を願って、それでもまた君と君にだけは言えずにいたけど、あ、やっと言えた、これは絶対嘘じゃない、愛してる、愛、愛、愛、たくやさん、ブニブニいらっしゃい、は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 い、ということで、アイドルでした、聞いてくれてありがとう。誰もが信じあかめてる、まさに最強で無敵のアイドル、等身大でみんなのことちゃんと愛したいから、そうだ、皆さん投票しました、歌枠グランプリ今日の分よろしく頼みます、イエイ。今日は防音室か、そうです、そうです、防音室からですよ、換気を挟みながら、途中怖かったでしょ、ちょ 赤くなって怖かったでしょ、あそこ怖いよな、コンデンサーマイク加えるし、マジでほんとそれ加えようかな、もう飲もうかな、コンデンサーマイク腹式呼吸だから、少し抜ける、いってらっしゃい、いってらっしゃい、もちろん毎日ありがとうございます、皆さんも、よし、もしよかったら投票してってくださいね、マイクですが単一指向性のコンデンサーマイクはどうでしょうか、そうね、単一指向性の今ね、私が使ってるね、あれ待って、コンデンサーでも結局ね、そう、あの、なんだろう、コンデンサーマイク自体は単一指向性って書いてある、あったりするんだよ、どんなやつもでもなんかね、すごい拾うんだよね、私が使ってるダイナミックマイクは超単一指向性みたいな感じだったかな、すごい狭い範囲を拾いますよみたいなやつ、でもまあ逆にいいのかも、家、自宅だったら周りの音拾いすぎない方が、音拾わないって言ってもなんだかんだ拾うしね、で今めっちゃ顔横にしてるけど拾っちゃ拾いでしょ、でもこれがマイクの距離が近くなると結構変わってくる、ほらすごい今マイクに近づいてる距離感な、ボリュームがバッて変わると思うんだけど、一方、一方向からしかしか拾わない、まあ そういう風に言われてる、でも結局周りの音拾うよ、なんだかんだ振動だからね、そこからなんだ、そこからしか音を拾わないってわけじゃないかな、そこからの音をめっちゃ拾うみたいな風に捉えた方がいいかもしれない、
急な ASMR いつもゲーム配信の時はだこれぐらいの距離感で喋ってるわけよ。さあ今日も学園祭のおじさまやっていきましょうみたいな感じで、いつもはこれぐらいの距離感でゲームをやってるゲームはね、ゲームとか普段の歌枠とか配信とかはこれぐらいでやってるよ、距離感的には。近いと声まで、でしょ、そう、違うんだよね。だからなんかこう距離で変わってくるところはあるね。拾わないわけじゃないけどみたいな感じ。理想はさ、ちゃんと顔の前にマイクをしっかり置いて歌うっていうのなんだけど、そうすると顔がマイクで隠れちゃうから、もう一回近くで話していいよ。皆さん、せーの、ボニンボニン、煮干しボニーです。逆から読んでも煮干しボニー、夢はでっかく武道館ということで、今夜も楽しく歌を歌いましょう。あとはもうマイクを持っちゃう、手に持っちゃう。でもそうするとマイクのこの握ってるこういう音とかもう入っちゃう入っちゃうのとね、あとはマイク持ってるとパソコンいじれないからいろいろ文字とか打てなくなっちゃう。困ったもんです。マイクをパソコンの前に持ってくると、こうすると、あ、でもそうするとキーボード打ちずれ、打ちずれ。なんかすごいやりやすい方法があればいいんですけどね。近いと臨場感ある、ラジオ番組みたい。ラジオ、ラジオが話題になるよね。話題になるよね、別に話題になってないんだけどさ、そのなんかこう芸人系のさラジオでさ、最近なんかさノブロック TV がめっちゃおすすめに流れてくるわけで、そう、それでなんかそのまあ割とベテランの芸人さんとかに注目してる芸人とか、そういうなんかどの芸人に憧れてるかとか、そういうの結構インタビューやってるのが流れてくるから、とりあえずつけたりするんだけどさ、すごいこの芸人のラジオは本当おもろいみたいな感じで、みんなラジオの話するんだよね。芸人のラジオってやっぱ面白いんだなって。全然ラジオは聞いてないからさ、わかんないんだけどさ、でもラジオ聞きたい。そんなおもろいならラジオ聞きたい。聞いてないんですけどねそう、何が正解なんか、そうなの、そうなの、本当にね、なかなかね。で、普通のコンデンサーマイクだって近づいた時の声とちょっと距離を空けた時の声ってやっぱ違うしね。どれが一番いいのかね、人によっていいって思うことも違うだろうし、だからね、本当に正解が分かんないよね。今あるものと限られた予算でできる限り工夫を凝らしていろいろ試してやるしかない。踊るポンポコリンはどうですか、小声で小声で踊るポンポコリンでいい。よいしょ、ちょっと待ってね、歌う、待ってね。どうしてもこう文字打つときにちょっとあれだな、文字打つときにちょっとあれだな。でもな、なるべくやっぱなんかな、上からマイク垂らしたりとかできないかないい感じに、いい感じになんかできればいいんだけど。ちょっと待ってね、じゃあ踊るポンポコリン BB クイーンズね。誰もが目を奪われてく、よいしょ、よいしょ。今概要欄更新してますんで、知ってましたか皆さん、私が歌った曲と使った伴奏すべてリアルタイムで更新されております。今踊るポンポコリンの更新しました。概要欄を見るとね、だから過去何歌ったか、この配信で何を歌ったかが分かるんで、
もし途中から来た方とかはアーカイブ、アーカイブ概要欄見てみてください。全部載ってます。では踊るポンポコリン歌います。何でもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中からぼわっとインチキおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人、そんなの常識。タッタタラリラピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。おへそがちらりタッタタラリラピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。踊るポンポコリンピーヒャラピー、お腹が減ったよ。あの子もこの子もみんな急いで歩いているよ。電信柱の影から大笑い芸人登場。いつだって迷わないキヨスクは駅の中、そんなの有名。タッタタラリラピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。にんじんいらない、トットトロリロピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。踊るポンポコリンピーヒャラピー、ブータのブータロー。いつだって忘れないエジソンは偉い人、そんなの常識。タッタタラリラピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。おへそがちらりトットトロリロピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。踊るポンポコリンピーヒャラピー、お腹が減ったよ。トゥトゥトゥピーヒャラピーヒャラパッパパラパピーヒャラピーヒャラ。踊るポンポコリンピーヒャラピー、お腹が減ったよ。ということで踊るポンポコリンでした。聞いてくれてどうもありがとう。イエイ。踊るポンポコリン。踊るポンポコリンの分、そうそうそうなの。私が生まれた年に大ヒットしたのが踊るポンポコリン。おないなのよ。パチパチありがとう。ポニーは自己嫌悪で忙しい。歌おう。それは歌いましょうね。夜だから、夜な夜な夜なですよ。テルルルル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 。ちょっと待ってね。夜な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 。夜な。なかなか夜な夜な。よし、夜な夜な夜な倉橋をやっこ。
これにして、はいはい、いらっしゃい、リゾード、いらっしゃい。うわごめんね、マイクがさ、ちょうどさ、あの打つときはちょっとマイク離すか歌うとき近寄ろさ、文字打つときにマイクが手にぶつかる位置にあってスムーズに準備ができてなかった。で、歌うときに近づける、そういう作戦でいくか。ブータのブータの、よし、ではよなよなよな歌います。聞いてくれてありがとう、よなよなよなでした。 Thank you。 よいしょ、換気換気。改めまして皆さんこんばんは、にぼしぼにと申します。逆から読んでもにぼしぼに、嫁はでっかく武道館ということでね、いつも楽しく歌を歌ったり、あ失礼、歌を歌ったりしております。ぜひね、一曲だけでもいいので聴いてってください。で、この歌声気に入ってくれたら、ついでにチャンネル登録や高評価、そして歌枠グランプリの投票など、ついでにどうぞよろしくお願いします。この曲、ボニーちゃんのしか聴いたことないから、ボニーちゃんの歌声が俺の中で、あ、でもそういうのあるよね。カバーしか聴いたことないみたいな。あるある。
本当の木って違うっていうのは、まあ確かになんかイメージと違うみたいなのあるかもしれない。 BGM でよく聞こえてて、あ、そうだね、そうだ、あれだね、 BGM というか私のカバー、歌ってみた動画にもなってるからさ、それで歌ってみた動画とかにしてあるやつをやっぱ BGM で流すことが多いから、それで流れるわ確かに。テルルルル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 、本気より好き、ありがとうございます本気より好きがなんか失礼になっちゃうんじゃないかっていうね、心配はあるよね。例えばなんだけどさ、 VTuber にもさ、あのオリジナル曲持ってる人いるじゃん。でもちろんウサビットにもオリジナル曲持ってる子いるし、そういうこの曲を私がもしカバーしたとしてさ、なんかまあ正直大半の人より上手くなっちゃうじゃん私の方がなそれでさ、本家より好きみたいに言ってもらった時に、それを本家の子が見たらめっちゃなんか傷ついちゃうような気もして、私の曲なのにみたいななんか本気より好きが なんか失礼じゃないかどうか結構俺心配しちゃう。もちろんね、言ってくれてる人はね、純粋に褒めてくれてるっていうのはめっちゃわかるし嬉しいんだけど、本家の人が見た時に大丈夫だろうか心のケアみたいなパートオブユアワールドすごい好き。でもあれなんだよね、伴奏がね、あれなんだよな、パートオブユアワールド伴奏が、本気としてはちょっと、そうまあこれが本当にあの大きな歌手というか、もう めっちゃ大手の歌手とかだったら別に全然気にならないのかもしれないけど、狭い界隈でカバーした時のそれが気になるよね。ボニーさんの実力が奪われてるかしゃあないだから私もせっかくカバーするならさ、ちゃんと上手に歌いたいしねえ、カバーがないんだよね、カバーあれがないんだよね。だからあれするか、アカペラで歌うか、パートオブユアワールド。本当はねおけつけて歌いたいんだけど。フレンさんこんばんは、いらっしゃい。勝てる人を探す方が、まあ歌は勝ち負けじゃないからさ、全然なんだろう、こっちの方が上手いけど個人的に好きなのはこっちだなみたいなのあったりするじゃん。全然勝ち負けじゃないからいいんだけど。でもまあ大会とかもあるし、一応勝ち負けにも なることはあるか、ね、大人な、やっぱ鶴のたけしが歌ってる虹よりも自分の子が歌ってる虹の方が素敵だわみたいな思ったりしちゃうよねプロが歌った童謡よりもうちの子が歌ってる童謡の方がいいみたいな、そういうのあったりするよ。じゃあパートオブヤーワールドをアカペラで歌おうか。トゥルルルトゥルルルンだね。オッケー。じゃあせっかくなんで角度と
色、海の中だからこんな感じかな。トゥルルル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 、よく見て素敵で、これでもっと完璧、何でも持ってる私は全て、周り中取り囲むなんてたくさんの宝物、陸にあるもの全部手に入れた、何に使うものかも知らないの名前も、ねえこれ欲しい？20個もあるの。だけど足りない何か、人間の住む国でみたいな素敵なダンス、そして歩く、なんて言った、ああ足、ヒレじゃ遠くへ行けない、足がいるわ、踊ったり散歩したり、どこ歩くんだっけ、道歩いて走って、日の光浴びながら自由に、人間の世界で何でもあげるわ、ここを出て暖かい砂の上で眠れたら、陸にはいないわ、あんなわからずやわ、私は子供じゃないのよ、わからないことたくさん教えてほしいことたくさん、なぜ火は燃えるの、教えて、いつの日か陸の世界の果てまでも、行きたい人間の世界へ。ということで、アカペラでパートオブユアワールドでした。聞いてくれてどうもありがとう。イエイ。リファール、こんにちは。ヘロー。確かにさっきのマイクの角度、ハエ叩きみたいだったわ。バシバシありがとう。綺麗、ありがとう。綺麗いただきました。フフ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 フで、いつもやばい今日の配信寝ちゃうかもみたいなって思いながら、でもなんだかんだお風呂入ったりして、お風呂でねちょっと 寝ちゃう、いつも湯船に入りながら一瞬だけ寝たりしちゃう。 A whole new world OK。 あ、そういえばさ、聞いてよ、あの私ヘアスプレーっていう映画が好きでよく歌うじゃない。 Oh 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 woke up today feeling the way I always do this。あれ、グッドモーニングボルチモアっていうね、あのアメリカの都市ボルチモアにおはようって言ってる曲なんですけど、そのボルチモアが今ニュースやまないね、橋が落ちたとかで、うん、ボルチモアの大きい橋が落ちたみたいですよ。知ってました皆さん。Whole new world。
ロ睡眠は気持ちいいけど、そうそう危険だっていうのはねめっちゃ聞いたことある。なんかお風呂で寝るのは気絶だみたいな、そう、それはなんか寝てるんじゃなくて気絶なんだみたいな説聞いたことあるよ私。マジかよって思うけどね、私は本当にただ眠いんだと思う、気絶ではなく。でもしかしたら気絶かもしれないね気をつけなきゃいけないね本当に。よいしょしょ、寝る前にスマホ見たら配信しててびっくりした。本当サプライズ成功、実は今日の配信は隠れ熊さんへのサプライズでした、なんちゃってね。ではでは Whole New World 聞いてください。I can show you the world, shiny smelling splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over sideways and under, on a magic carpet ride.A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, at that dream place I never knew. But when I pay up here, it's crystal clear that now I'm in.With Daniel in a whole new world with unbelievable sight, indescribable feeling, silent tumbling, living through an endless diamond sky. A whole new world, don't you dare close your eyes. A hundred thousand things to see. I'm like a shooting star, I'm come so farI can't go back to where I used to be. Every time a surprise, every moment let rather I take them anywhere. There are times to spare. Let me share this whole new world with you. A whole new world, a whole new world. The fairy will be, the fairy will beA thrilling chase, a wondrous place for you and me. ということで、ホールニューワールドでした。聞いてくれてありがとう。ちょっとマイクの角度また変えてみたんだけど動画の、そしてチャオヒロさんスーパーチャットありがとう。あ、待って、違うキーが始まった。ということでスーパーチャットソング Here we go! ナイススーパーチャット Thank you for the supers Yes, I will help me I will not forget your feeling Please keep your time イエーイ、ありがとう。ナイスパ、ナイスパ、いい歌声ありがとう。ちょっとマイクをより口に近づくように置いてみた。マイク近づくように置いてみた。あのさ、 HDMI ケーブルに L 字型ってある？ちょっと探そうかな。パソコンのさ、ノートパソコンの後ろ側にさ、あの HDMI のさ出力ケーブルさせて、あのそれでさ、サブモニターにつなげてさ、モニター2個にしてんだけどさ、壁際にもさ、ノートパソコンがあるからさ、すごいなんかケーブルがグニョンってなってんだよね。 HDMI L 字、 L 字あんのかな、 L 字あるんだ、 L 字あるのか、 L 字、あー L 字もあるっちゃあるのか。 L 字ケーブル、いや、あ、L 字もあるか。あるっぽいな。ほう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 。ああ、なるほどね。
ういうやつにすればいいんだ。あるわ。ちょっと待って確認しよう。 LGR でしょ。 L… あ、うんうんうん、ああいう形の方がいいな絶対。そんでごめんね、今カメラ動かしちゃったから変な角度になったかも。何センチぐらいだこれ、何センチ。1メートルは長い、1メートルは長い、もっと短いのでいい。1メートルちょっと長すぎ、30センチぐらいでいいんだけどケーブル長いとさダラダラするからあんま好きじゃないんだよね。50センチぐらいでいいんだけど、30センチとかでいい、全然。とりあえず50でいいか。 Unbelievable sight Take you wonder by wonder。 ちょっと今 Amazon を見ていてごめんああでなんかこケーブルじゃなくて なんかこの差し込み口変えるやつ買えばいいか。いやでもちょっとなんかケーブルの方が安いんじゃない。いやどうなんだ、 L 字アダプター2個セットなんですけど、L 字アダプター、L 字アダプター、L 字アダプター。1個でいいんだけど、でも2個セット、4個セットとかあるんだけど。待って、2個セットよりも4個セットの方が若干安いんだけど。何個セット買うかな？L 字コード長いの買いがち。長い、そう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 、なんか充電ケーブルとか長いの買いがちなんだけどさ、なんか明らかに部屋狭くてなんかコードで絡まってるから短くていい。もう使用用途がここって決まってるやつは短くていいなっていうのが最近の学び。L 字のね、あのね、なんていうかね、あれがいい。なんかこうこんな感じの形してるやつ、なんかこうじゃなくて通じるかな、こうじゃなくてこういう形こういう形通じるこれこういう形の方がいい。なんかこう通じるかな、なんかこうこう刺さるんじゃなくてこうそういう形のにが欲しいな。で それで両方刺すタイプのがいい。なんか、ね、片方がね入れるタイプ、おメスっていうのかなになってるのが多い気がするな。で片方は L 字じゃなくていいから、今のコードをだからそのこのだからあれだな、アダプター、変換アダプターを買っちゃえばやっぱいいんだ。変換アダプターを買えばよし。で変換アダプターがなんかやたらセットになっていて、2個セットより4個セットの方が安いとかそんな感じなんですけど、マジ。なんか2個セット849円で4個セットがさ749円なんだけど、とりあえず4個セット買っとくか、安いし。4個もいらないけど、まあ予備だと思って4個セットを買う。しかも本日中にお届け、助かる。今私はアマゾンでお買い物をしています。よしよし、オッケーオッケー、注文確定ごめんね、配信中にアマゾンやってごめん。Can you sing ぬゆり
ぬゆり？フレジール？ぬゆりってなんだ？フレジール、エブリリトルシングのフレジールならわかるんだけどな。ぬゆりっていうアーティストさんもいるんですかね。私の知らないフレジールかもしれないな。ぬゆり、あ、いるみたいね。ぬゆり、ぬゆ、あ、I don't know ぬゆりフレジール。即決。そう。とりあえず4個セット。グニョンってなってて結構怖いんだよね。よし。エブリリトルシングの方のフレジールを歌いますか。代わりと言ってはなんですが。もうここ最近毎日アマゾンから何かが届いている。でもさ、これでさ、そのなんか、これは毎日ね、あ、もうすぐあれ届くなーで楽しみにしてるじゃない。これ何にも注文しなくなるとね、あ、もう待ってても何も届かないのか寂しいな、なんか買おうからみたいになっちゃうところがネットショッピングの怖いところですね。長いのまとめ、丸めとく感じ、うん、まとまるならいいよね。まとまってちゃんと整理がつくなら全然いいよね。いや、なんだかんだ絡まっちゃうから、なんかコードがまた何かを引っ張ると他のコードがそれを引っ張ってきてみたいな、まあ、机がさ、まず防音室の机が狭いから、ちっちゃいから、なるべくコンパクトにいろいろ収めたい。リビングとかにある充電コードとかそういうのはね、めっちゃ長い。だいたいうちにあるのもめっちゃ長い。なんかめっちゃごちゃついてるリビング、ね、防音室はなんかもう綺麗にしときたい、せっかく新しいから。せっかく新しく作ったからさ、綺麗にしときたい。じゃあフレジールを歌いますね。作ってしまった。
て守ってあげると、あの時言ったことためらう気持ちも嘘じゃないよ、それでも信じて行こうとする思い、壊れてしまわぬように抱きしめていたい。しまっても握りしめたその手をもう離さない。出会えたことから全ては始まった。傷つけ合う日もあるけれども、一緒にいたいとそう思えることが、まだ知らない明日へとつながってで行くよ。パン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 、ということで聞いてくれてありがとうございました。エブリリトルシングのフレジールでした。つながって行くよ。パチパチありがとう。素敵ありがとう。愛しいだなんて言い慣れてないけど、今なら言えるよ君のために。いやでもノートパソコン便利だね。もうこのノートパソコンの上にさ、ウェブカメラっていうかついてるからさ、そのウェブカメラどこに置こうとか、どこに引っ掛けようとかさ、でここだと上すぎるしとかさ、こっちに置いたら斜めになっちゃうし、かといってモニターの前は邪魔だしみたいな、そういうの迷わなくていいからめっちゃ便利だわ、ここについてんの。 ELT を聞くとマイリトルラバー、マイリトルラバーはあれだったっけ、いつも君とホイットニー・ヒューストンの We'll Always Love You はいけないですね。デスクトップは、デスクトップにカメラは普通にモニターには別についてなくて、普通にウェブカメラを USB で接続してる。いい時間なんでお先に寝ます。おやすみなさい久永さん、いい夢見てね。またいつでも遊びに来てください。モニターにはそうね、ウェブカメラついてないから、普通のウェブカメラを USB でつないでつけてて、で私デスクトップの方はモニターを上下にやっているんだけど、そのね1個目のモニターに、下のモニターにそのウェブカメラをこう挟んで、上と下のモニターの真ん中にちょうどウェブカメラが来るようにしてんだけど、若干このさ下にさ、 なんていうんだっけ、このクイックスタートメニューみたいな、なんていうのこの下にあるじゃん、そこに被るからちょっとそこに隠れ、ちょっとそこが隠れて若干ってなる時がある、今の角度でも。そこじゃないとねもう置けないんだよね、上のモニターの上だと上すぎて俯瞰すぎる感じになっちゃうし、うん。
iMac すごいね。 iMac ってデスクトップ、 iMac、うお、ほんとだ。iMac すげえ。愛しいだなんて言い慣れてないけど。深夜の歌枠はあれですね。やっぱ換気の時間を挟むっていうのがあるので、堂々と雑談ができますね。なんか日中はさ、歌わないともったいないみたいな感じでやってたんだよ、正直。もう1秒でも多く歌わないともったいないみたいな気持ちでやってますけど、夜は換気だけだからビリ話して歌思いついたら歌おうのペースでいける。明日ね、午後にね、まさくんのお友達がお家に遊びに来るんですよ。そのね、お片付けしない、お家お片付けしないと人が来るから片付けないといけないからね、マイクラできないだろうな。防音対策で音が外に逃げないからよく聞こえるのかな。でそれもあるのかね、やっぱ環境で。あ、くるくる、やっぱり私もそう思った。ちょっとエラーの文章起きてるなっていうのは思ったな、私も。でもそのうち治るんじゃないかな。そのうち治るとは。治るかな。マイクラアーカイブ、マイクラアーカイブ戻った？ティティティ、ティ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 、言い慣れてないけど今なら言えるよ、君のために。マイクラのキャラすごい、ありがとう。あれもまさくんが教えてくれたん、自分でデザインする方法。音声は普通。あ、音声普通なんだ。映像はカクカクで音声は普通なんだね。そうだ、あのさ、安定してきた？ちょっと。よかったよかった。あのさ、一時期さ、めっちゃ配信落ちる
時あったの覚えてる？もうなんか毎日配信が落ちるって時期あったじゃん。あ、治ったっぽい。治ったね。てててこんばんはに。こんばんはに。横になりがながらありがとうありがとう。ぜひゆっくりしてて、転んだそう。よくバグは起きます。うわって。そう、一時期さ、その配信がいつも落ちちゃう時あったじゃん。で、あの時、まあ冗談でさ、あの今隣で工事やってるから、私のアンチが工事してるから妨害電波出されてるわみたいなさ話したじゃん。それがもしかしたらね、本当だったかもしれないの。なんかね、うちのマンションのテレビが一部のチャンネル映らなくなっちゃって、でそれをなんかその調査したら、そのなんか電波障害が起きてたみたいなのが発覚して、隣の工事のせいで。だからもしかしたら、まあ、発覚したのはテレビきっかけだったんだけど、もしかしたらインターネットもそういうのあったのかもねみたいな。インターネットもそういう障害で遅くなってたのはあるのかもねみたいなね、ことになって、本当に障害、なんか電波障害が、なんかなんだろう、妨害電波飛ばされてた説がある。あったよね。今なら言えるよ、君のために。1ヶ月前、それぐらいだったっけ、1ヶ月前ぐらいだったっけね、直撮り爆誕の時期。そうそうそう、もうしょうがないから直撮りすんべっつって直撮りした時期だよね。1ヶ月ぐらい前だったっけ、もっと前だったような気もするし。でも多分それで調査して、そので妨害電波が出ているぞみたいなのが分かって、そっから多分ね、あれなんだよね、多分治った、テレビも治ったし、そっからまあネットがねプツプツしちゃうのはあるんだけど、その落ちるまではいかなくなったから、だからその多分カクカクはしてもそのうち治るだろうなっていう気はする。こんばんは、今日は少し電波悪いのかな。そうかもね、ちょっとプツプツしてたみたい。でも今治ったと思う。ジュニアさんいらっしゃい。パチョンコのファン音の高さ的にノートパチョン、パチョンコ。パソコンのことパチョンコっていう人いるんだね。初めて見た、パチョンコって言い方。ノートパチョンコです、今ね。防音室を作ったんですよ。自宅のウォークインクローゼットを防音室に改造して、ちょっとずつ改造してたんですけど、ついにね完成して、ほや完成ほやほや、おととい完成してっていう感じで、でその防音室からはノートパチョンコでやってます。ファンの音が入ってますよね。まあ歌う時ぐらいはね気にならないと思う。トークの時ちょっと入っちゃうか。なんか BGM でもつけとく？前みたいに私の無人配信の音声でも流しておく、歌ってない時は。今なら言えるよ、君のために。BGM 流しとくか。分かり合えるようなそんな気がするんだ。ロブスピ大好き、ボニンボニンいらっしゃい。格付きも OK、 OK、 よかった、治ったっぽいな。Wi-Fi で接続なら意外と吸音材に電波吸われちゃいますからね。まあそういうのもあるかもね。部屋が密閉してるから。
電波が弱、 Wi-Fi 弱くなるとかはあるかもね。でもこれね、デスクトップでもね変わらないんだよねあんま。あなたは今どう、私が今あのここウォークインクローゼットだからさ、上にハンガー用のなんかポールがついてる、服かける用のポールついてんだけど、そこ握ってると、私ちゃんと上に手やって握ってんなちゃんと認識してるな。でも一人きりで流す好きな人が多い、遠すぎて泣きたくなるの、明日目が覚めたら希望が生まれるかも。 Good night I still I still I love 定期、あ、そうだ、皆さん皆さんせーの、ボニンボニン、にぼしぼにです。逆から読んでもにぼしぼに、夢はでっかく武道館ということで、いつも楽しく歌を歌っております。ぜひ一曲だけでもゆっくり聴いてってください。好きなアーティスト、ジャンル、年代などなど、気軽にコメントに書いてみてください。知っている曲を見かけたらね、ちょっと夜なのでちっちゃい声でにはなりますが、一生懸命歌います。でね、歌声気に入ってくれたらぜひチャンネル登録や高評価などついでによろしくお願いします。あと今歌枠グランプリというのに参加しておりますんで、ぜひこの歌声いいなと思ってくれたら投票よろしくお願いします。ヒュー、ブニちゃんぶら下がったらダメ、そうぶら下がんないように気をつけないとね。カイエンさんこんばんは。カイエンってめっちゃいい車じゃなかった？私車のことはよくわからないんだけど、カイエンがいい車だってことはなんとなく知ってる。おててが可愛い、ありがとう。ネイルもしてるんだよ、可愛いっしょ、イエーイI still I lost you, you're making my music. I lost you, not a lie noNo! じゃあそうだな、青い車でも歌う。車の名前の人が来てくれたから海縁さんにちなんで青い車。海縁は青くないと思うんですけど、私が知ってる車の歌ってこれぐらいしか思いつかなくてさ。よいしょ、じゃあ歌うときはしっかり扉を閉めて、ではよいしょ。希望が生まれるかも、グッナイ、大好きな人が遠い、よいしょ。冷えた僕の手が君の首筋に噛みついて弾けた朝、永遠に続くような掟に飽きたらシャツを着替えて出かけよう。君の青い車で海へ行こう、置いてきた何かを見に行こう、もう何も恐れないよ。そして輪廻の果て飛び降りよう、終わりなき夢に落ちて行こう、今
生きるということは君も水も火も同じことだと気づいたよ。愛で汚された茶地な飾りほど美しく見える光、君の青い車で海へ行こう、置いてきた何かを見に行こう、もう何も恐れないよ。つまらない宝物を眺めよう、偽物のかけらにキスしよう、今変わっていくよ。潮の匂いが染み込んだ真夏の風を吸い込めば、心の落書きも踊り出すかもね。スピッツもいいな。君の青い車で海へ行こう、置いてきた何かを見に行こう、もう何も恐れないよ。そして輪廻の果て飛び降りよう、終わりなき夢に落ちて行こう、今変わっていく、変わっていくよ。ということで聞いてくれてありがとうございました。スピッツの青い車でした。聞いてくれてありがとう。パチパチありがとう。パチパチありがとね。あとお邪魔女カーニバルリクエスト入ってなかった？お邪魔女カーニバル小声バージョン。割と朝のイメージあるけどね、お邪魔女カーニバル。まさか夜に聞きたい強者がいたとはね。後に変えた、どうして私に笑顔を見せてくれないの。私の肩震えても、クリスタル K の恋に落ちたら、あー恋に落ちたら歌えないんだよね。クリスタル K のこんなに近くでなら歌える。クリスタル K だよねあれ。じゃあね、お邪魔女カーニバル歌うね。ドッキリドッキリどんどん、不思議な力が湧いたらどうしよう、どうする、びっくりびっくりビンビン、なんだかとっても素敵ね、いいでしょいいよね、きっと毎日が日曜日、学校の中に遊園地、嫌な宿題は全部ゴミ箱に捨てちゃえ、教科書見ても
しかして本当にできちゃうかもしれないよ。大きな声でピリカピリララはしゃいで騒いで歌っちゃえ。パパママ先生ガミガミおじさんうるさいなんてね火山が大噴火。お空に響けピリカピリララ飛んで走って回っちゃえ。テストで3点笑顔満点ドキドキワクワクは年中無休。ノットゴーテ、こんばんは。ギャルお母さん、ギャルお母さんだっていいね。どうもギャルお母さんです。キンキラキンキラリンリン、流れ星をつかめたらどうしようどうする。バッチリバッチリバンバン。願い事が叶うよね、いいでしょ、いいよね。きっと毎日が誕生日、歯医者さんはずっとお休み、痛い注射は柔らかいマシュマロにしちゃえ。そんなの無理さ、君は笑うだけ。子犬に聞いても尻尾振るね、もしかして本当にできちゃうかもしれないよ。大きな声でピリカピリララふざけて騒いで踊っちゃえ。パパママ先生ガミガミおじさん寝なさいなんてね雷落っこちた。お空に響けピリカピリララじゃれて走って遊んじゃえ。ジュースで乾杯おかわり100杯元気がてんこ盛り年中無休。大きな声でピリカピリララはしゃいで騒いで歌っちゃえ。パパママ先生ガミガミおじさんうるさいなんてね火山が大噴火。お空に響けピリカピリララ飛んで走って回っちゃえ。テストで3点笑顔満点ドキドキワクワクは年中無休。ずっとずっとね年中無休。ということでおじゃまじょカーニバルでした。聞いてくれてありがとう。かわいい歌。パチパチありがとう。そうそう、こんなに近くでっていうクリスタル系の曲だったら歌える。そっちでもいいこんなに近くではね、私ねニコニコ動画のね春日のマットで知ったん。このおーちょっとマイクが落ちてきた、びっくりした。この曲のね長戸のマットが良くて、長戸のマットが良くてノウ、私は大好きなんじゃ。あの、のだめカンタービレの曲ですね、こんなに近くでは。すごい仲のいい友達だけど、それ以上の関係になれないわ、みたいな感じの曲です。楽しい時間だけど、そろそろ、あー、おやすみなさい、かくれくまさん、いい夢見てね。またいつでも遊びに来てね。じゃあクリスタル系のこんなに近くで聞いてください。切ないとすぐそばで気づいたあの夜だって他の誰よりあなたのことを知ってるから
し支え、この胸を締め付けてく。こんなにこんなに近くで見つめても、どうしてどうしてただの友達なの。どんなにどんなに強く思っていても伝えられない。 You don't understand, I'm so in love with you。元気ないよねとあなたから言われた瞬間、涙隠すは首で寝不足からって言い訳した。一番大切な人に嘘を重ねていく今の私。毎日毎日胸が苦しいから、いくつもいくつも眠れぬ夜を越え、初めて初めて出会ったあの日にまた戻れるのなら、いいのに。 I'm so in love with you。 ペンドゥルルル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 。愛してると告げたらきっと、もう二度と笑顔には戻れないかもしれないけれども、友達のまま作り笑いはこれ以上私できない。好きだったの、いつでもいつでも愛し続けてたの。あなたにあなたに届けたい気持ちを青い空へと囁いた。 I'm so in love with you。 こんなにこんなに近くで見つめても、どうしてどうしてただの友達なの。I'm so in love with you。 I'm so in love with you。 You don't understand baby。 I'm so in love with you。 Do-do-do-do。 パンパパンパンパン。ということで聞いてくれてありがとうございました。クリスタル K のこんなに近くででした。パチパチありがとう。おう、ポップコーン Thank you。 水がなくなってきたからちょっと水取ってくるね。でっかいペットボトルで取ってくる。ちょっと待っててくれ。暴れてるわ、暴れてる暴れてる。なんで暴れるんだろうね。私が部屋からいなくなると暴れるんですよ。意思を持ってるのかな、やっぱアバターが意思を持って私のいない間に命を感じているのだろうか。よいしょ。 You don't understandでっかいペットボトルからちっちゃいペットボトルに、あーなんか暴れてる、やば。これはちょっと怖い感じになっちゃうかも。私が暴れてるわ。グロテスクな映像、みんな大丈夫？これか？これのせいか？あ、治ったかも。私がヘッドホンかけてた
壁にかけたんだけど、それがあれだったのかも。木曜はリハなんで、あーおやすみなさいみゆちゃん、いい夢見てね。トゥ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 、飛び出して飛び出して行こう、待ってる人はいないけど、泣き止んで泣き止んで見ても、外はもっと雨。これも倉橋優子さんの曲で、今日も雨っていう曲なんだけど、超好き。よいしょ、トゥルルルン、あと30分ぐらいにする歌枠。私も明日はね、お片付けしないといけないからさ。この私は作られてます、真実は明日も私をきっと上下させる。明日はだからまさくんのお友達がお家に遊びに来るから、日中は配信できなくて、だ夜なんだよねきっと。だ夜もまた歌枠になるかな。今ね大会参加中だからね。ダーリン、チェンキューパチパチ、歌枠。ほんゲームもやりたいんだけどさゲームもやりたいんだよね、まあ、今日マイクラやりはしたけど、そうマイクラ面白いな。マイクラついつい夢中になっちゃう。みんなはマイクラはどうなの、やったことあんの。美しいヒレいけるよ。飛び出して行こう、待ってる人はいないけど、待ってね、女性キーガイドメロディーなし最高。でも飛び出して飛び出して行こう、待ってる人はいないけど、あら、なんだあら、ちょっと待って、ごめんね、なんか変なとこしちゃった。美しいヒレになってるよね。じゃあ美しいヒレを歌います。リクエストありがとうね。え、女性器これか。マイクラなんかいっぱい、あ、いっぱいあると思う。なんかいっぱいあるマイクラ波音で消されちゃった、はっきりと聞かせろってわざとらしい海原。100回以上の失敗はダーウィンさんも感類のユニークな進化の礎。あの日のことは忘れないよ、雫の小惑星の真ん中で流れるまんま流されたら、あらがおか美しいヒレで壊れる夜もあったけれど、自分でいられるようにビックラこいた展開によろめく足を踏ん張って、冷たい水を一口。心配性の限界は超えてるけれど、こうやってコツをつかんで生きてきた。秘密は持ってくれてありがとね、もう遠慮せんで放っても大丈夫、流れるまんま流されたら出し抜こうか。美しいヒレで離される時も見失う。
失わず君を思えるように。マイクラは私は Windows のパソコンの統合版ってやつやってて、まさくんは iPhone、 あ iPhone じゃん、 iPad でやってる、 iOS で、でそれも統合版、統合版っていうのだったら一緒に遊べるかなって感じ、どんな機種でも。強がるポーツはそういつまでも続けられない、わかってるけれど、優しくなった世界をまだ描いてゆきたいから、流れるまんま流されたら抗おうか、美しい昼で壊れる夜もあったけれど、自分でいられるように。そう、統合版ってやつね。スイッチにもマイクラあって、スイッチにも統合版はあるから、全然スイッチのマイクラと私のパソコンのマイクラとかも一緒に遊べるんだけど、スイッチ版だとそのスキンがあのなんていうか自分のやつに変更できない縛りがあるらしい。ということで、美しい昼でした。聞いてくれてどうもありがとう。 Thank you for listening。 あ、ちょっと待ってね、よいしょ、ルルルルルル、よいしょ、パチパチ、ありがとう。そうそう、なパソコンにはね Java 版っていうのがある。Java はなんかいろいろ外部の要素を取り入れたりとか、なんかカスタムが結構できるみたいな感じかな。で、統合版っていうのがそのパソコンもスマホもスイッチもいろんなみんなが遊んでる機種がバラバラでも一緒に遊べるよみたいなのが統合版だね。今度こそありがとうね。一曲、もう一曲聴いてくれてありがとう。おやすみ。そう、うちのさ、まさくん、息子がまさくんって言うんですけど、今ね、小学3年生で、まあちょうどね、これから4年生になるところなんですけど、もう本当にね、ちっちゃい時からマイクラが大好きで、アンインストール私歌えないんだよな。アンインストール、アンインストール、タタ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 アンインストールだよね。あの私のねリアカーあるじゃないですか。 YouTube の方とか Twitter の方は皆さんわかると思うんですけど、あのニコニコ動画にもねアカウントあるんですよ。実はもともとニコニコ動画で投稿し始めたので、ベームベームは、でそれでニコニコ組曲をの替え歌をね歌っててニコニコ動画にアップしてて、その私の好きなゲーム実況シリーズの替え歌になってるんですけど、それにニコニコ組曲にアンインストールは入ってた記憶あります。でもその替え歌の歌詞じゃないと覚えてない。ニコニコ組曲のさらにその替え歌の方じゃないと分かんない。まさごまさご、ニコニコ組曲の替え歌を歌ってるのを聞きたければ、ぜひ皆さん私のニコニコ動画ベームベームのアカウントの方見てみてください。エアーマンが倒せないよ、あの魔術山何回やってもならない、当たらない、だよね、あそこの部分の。なんか結構ニコニコ組曲はさ、権利がさ曖昧でさ、歌っちゃダメな曲とか、そのジャスラックで管理されてない曲とかが結構入ってたりするみたいで、グレーだからカラオケとかにも入ってないっていうよね。権利がごちゃごちゃでダメな曲もあるからカラオケに入ってないって。裏切りません、
宣言しときます。嫉妬嫌がらせには負けない、勝てやる。ニコニコ組曲もっとなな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 なたた、そうニコニコ組曲をなんとなく思い出しながら、たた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 だだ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 トゥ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 あれ次どんなだったっけどんなだったっけね、次何が来るんだったっけな。ゴッドノーズいけるよ。ただ小声バージョンになりますがご了承ください。トゥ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 のとこいいよね、やっぱね。トゥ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 が最高です。心で駆け抜ける、ごめんね何もできなくて、痛みを分かち合うことさえ、あなたは許してくれない。無垢に生きるため振り向かず背中向けて去ってしまう On the lonely lane 私ついてゆくよ。どんな辛い世界の闇の中でさえきっとあなたは輝いて超える未来の果て、弱さゆえに魂壊されるように My way 重なる溢れ出す Loving You
美しい夢だけを描きながら追いかけよう Forget Lonely Heart。 やめて嘘はあなたらしくないよ、目を見てこれからのことを話そう、私覚悟してる、暗い未来だって強くなって運命変えられるかもね。 My wish 叶えたいのに、全てはGod knows、 あなたがいて私がいて他の人は消えてしまった、甘い夢の美しさを描きながら傷はとなぞる、だから私ついていくよ、どんな辛い世界の闇の中でさえきっとあなたは God knows でした。聞いてくれてどうもありがとう。 Welcome to the streaming. She really loves singing. If you like her singing, please subscribe and give her a thumbs up. Our personal group word is Bonnie and Bonnie. You gotta say it. Bonnie and Bonnie. Thank you.よいしょ。よいしょ、ちょっと待ってね。パチパチありがとう。日暮らしの湯、日暮らしの湯もね、県なんかねあれなんだよね、ジャスラック管理されてなくてあれなんだよね、歌っちゃいけないんじゃなかった、歩き出すから遠くまで、置きがないんだよね確か、使っていいやつが。アカペラでちょこっとぐらいだったらいけるかな。いい歌だよね。私も好きだよ。ちょっとアカペラで歌っちゃおうか。消されるかどうかわかんないからね。うん、あなたは今どこでね、オッケー、わあえてこれだけにしとこう。書くの
していますか？この空の続く場所にいますか？今まで私の心を埋めていたもの、失って初めて気づいた。こんなにも私を支えてくれていたこと、こんなにも笑顔をくれていたこと、失ってしまった代償はとてつもなく大きすぎて、取り戻そうと必死に手を伸ばしてもがくけれど、まるで風のようにすり抜けて届きそうで届かない。孤独と絶望に胸を締め付けられ、心が壊れそうになるけれど、思い出に残るあなたの笑顔が私をいつも励ましてくれる。ということで、ゆうでした。聞いてくれてありがとう。原さん、こんばんは。いらっしゃい。来てくれてありがとう。あの後寝落ちしよう。いいよいいよ、寝落ちは大歓迎だよ。私の配信で寝落ちしてくれるのは大歓迎ですよ。ゆっくり寝てください、みんな。逃がさない。今相談な、どんな相談だろう。何系の相談、愚痴りたいだけ、それとも本当に私が解決策として言ったアドバイスちゃんと実行するタイプの相談。相談ってね、な、結局のところ自分に都合のいい意見をが欲しいだけみたいなパターンもあるからね。私がなんか一生懸命考えて、これこれこうしたらいいんじゃないって、いろんな人に話聞いてみるわみたいな感じで私の案が採用されなかったりとかあるからさ、それなら愚痴やんって結局ね、彼氏が浮気してうんぬんって言って別れた方がいいよみたいに言っても、これこれこうしたら別れられるんじゃないって、こう言ったら思いが通じるんじゃないみたいな、一生懸命アドバイスしても結局のところわかる、でもやっぱり別れられないよね、みたいな。女の子の日、男子にポーチ中見せて言われた。で、私は何を相談してる、されてるの？やめてっていう方法？それとも、なぜかっていう理由？私は何を答えればいい？いや、やめてっていう、見せたくないでいいじゃん。ポーチの中見せるよ。やだよ。終わり。なんで見せなきゃいけないの？なんで？やだって言えないの？微熱も消してしまえた。普通に女の子の人が関係なくポーチの中見せるのなんて嫌じゃん。なんでって言われて、いや普通見せたくないからだよ。普通に女の子の人が関係なくポーチの中とかカバンの中とか財布の中とか筆箱の中とか見られるのは嫌だ。嫌じゃない？急に見せてって言われるの。やだキモってなりそうなんだけど。
じゃあ逆になんで見せなきゃいけないのって、なんで見たいの、え、気になるからって言ったら、じゃあ私も嫌だからそれでいいじゃんって嫌だで終わりだよそんなの。普通に嫌で、女の子の人関係なく中身見せるのなんて嫌だし、お母さんに見せてもらいなって言えばいいよ。その、まあ、男子ももしかしたらそういう女の子の日とか普通になんか勉強したい、気になる、そういうね、勉強をしたいといういい意味でね、そういう理解を深めたいという意味で気になっている可能性はあるじゃない、うん、でそういう意欲は大事にした方がいいと思うの。でもそれはわざわざポーチの中身を見せたくない人に見せてもらう必要ない。学校で言われたんだったら、私は見せたくないけど、もしかしたらクラスの中では見せてくれる子がいるかもしれないから、担任の先生に相談して学級会で聞いてみてって言えばいいよ。それならちゃんとした保健体育の勉強だし、僕は女性の月経生理についてとても興味関心がある、もっと理解を深めたい、だから女の子のポーチの中身が見たいんだ。ねえ、ただきっと中身を見せたくないっていう人もいるとは思うし、個人的に聞くのは嫌だから、授業として取り扱ってほしいって男子が言えばいい。女性の月経生理についての理解を深めるために、実際女性がポーチを、その習慣の時にのポーチの中身はどうなっているのか、それを授業で取り扱ってほしいって、まっとうな知的好奇心、理解を深めたいって言うんだったら、もうそれで解決だよね。うん、保健体育の保健室の先生に言えばいいんだよそんな。うん、そういうんじゃないんだとしたら、ハラちゃんになんかこう、やだやだよ恥ずかしいみたいな、そう、恥ずかしがるハラちゃんを見たいだけなんだよね、そうじゃなければ。うん、でハラちゃんはそれが嬉しいんだったら、そういうなんかちょっとちょっかいをかけられるとか、少しそういう風になんか構ってもらえるのが嬉しいっていう男子だったら、やだよとか言っとけばいいよやだよなんでとか言っとけばいい。でも全然嬉しくないんだったら、本当にゾッとすると思うので、嫌だって言って担任の先生とかに報告すればいいと思う。この男子に生理の時のポーチの中身を見せろって言われて、すごく嫌だ、すごく怖いみたいな、なんで私に言ってくるのかもよくわからないからうん、あと相手のお母さんに言うんだよ、なんか何々くんが生理中の時のポーチの中身見せてほしいって言ってたので、お母さんが見せてあげてください、気になってるみたい、女性の生理が気になってるみたいなので、お母さん見せてあげてくださいって、お母さんに報告だね、相手のお母さんにそれでいいじゃん。あんた丸丸ちゃんに生理の時のポーチの中身見せてって言ったんだってね、もう終わりよ、うん、そんな。でも本当になんかね、そのなんだ、女性の生理をしっかり勉強したいとか理解を深めたいっていう意味合いでそういうことに興味があるのは、まあ別にいいことだと思う、そういう真っ当な理由ならね。でそのね、理解を深めるために協力してほしいっていう意味合いだったら、なんだろう、そんなに嫌悪感は抱かなくてはいいと思うけど、でも見せる必要はない、見せたくないものは。でそんなん言って見たいから見せろって言われたら、じゃあ私も人間の内臓興味あるからお腹裂いて見せてって
言うのと一緒だからねそんなやだよ、でなんでって一緒一緒、なんでお腹の中見せてくれないの、一緒一緒まあ大げさですけど、大げさな例えではありますけどそのまま綺麗な青さでいつも待ってて、こんな感じで解決できそうかな、意味は同じ、そうそうそう意味は同じ、見せたいから見せてって断って、なんでって聞かれて、まあ、理由はね、いや見せたくないからだよ、で、あ、そっかごめんね、で済むなら全然いいけど、え、嫌だから、え、なんでみたいな、そこで納得しない人は危険、セクハラだからね、嫌がることをやめないのはあのハラスメントですから、まあね、いろいろ興味を持つのは悪いことではないけど、その興味が本当に純粋な興味なのか悪意を持った興味なのかにもよるよね、うん、なんだろう、ちょっと男子、女の子の日の女の子の日のポーチの中気になる気になるもんなの男子って、彼女とデート行く時の財布の中身見せてみろよみたいな感じだよねになんのかな、あまり気にならないかもな、うん、ま、未知な世界ではあるよね、うん、そもそも普通のポーチの中身すら知らないじゃんねまずポーチを持ち歩かない子もいるしね、うん、どういう意図があるんだろうポーチの中身、いやでもただのなんか嫌がらせないような気もするけどな、そんな人相手にしなくていいよ、嫌だって、他の人に見せてもらってってえ普通に嫌だ、他の人に見せてもらってで終わりだよね、そんな気になるなら他の人に見せてもらってって、保健室の先生に聞けばわかるよって、現地の先生に聞きなよ、それから自分のお母さんに聞きなよって、なんで私なんて、うん、そう一番いいのは親、本当にそう、親に見せてもらえなよって、それか先生、先生か親に聞く、それが一番いい、うん、はらちゃんそんな感じでどうかな全然コメントがないからもう終わりにしていいのかどうかわかんないけど、ねえいつまでもドライアドレナリンがあなたに反応してるのよ、こんな状態じゃお嫁に行けないわ、責任と
春休みですね。そうですね、春休みですよ。明日はまさくんの友達遊びに来るし、うちの小学校はさ、毎年クラス替えがあるから、あのクラス誰と一緒になるんだろうとか、担任の先生誰になるんだろうとか、多分今めっちゃねそわそわしてると思うんですよね。私もそわそわしちゃうもん。うちの子誰と同じクラスになるのかしらって、あのお友達とは同じクラスになれるかしら、どんな先生かしら。でも私がね、まあクラスメートはなんだかんだ誰と一緒になろうがさ、まあ仲良くなれるじゃないですか、子供のうちは。私はまあやっぱ先生かな、担任の先生。やっぱ先生によってね全然変わるからね、過ごし方が。今ね小学校ではね、あのノートパソコンだったりタブレットだったりとか、そういう端末が一人一台配られるんですけど、でそのね3年生の担任の先生はそういう端末に、まあ、機械に強くて、シンプルに、でその端末をめちゃくちゃ活用するタイプの先生だったのね。で宿題もやっぱオンラインで出てたし、親がチェックする宿題っていうのが基本的にあんまなかったのよ。でも他のクラスではやっぱ毎日音読、このページを音読してくるみたいなので、音読チェックカードみたいな、チェックシートみたいなのに声の大きさ丸とか抑揚丸とかちゃんとチェックつけて、親のサインを書いて毎日出すみたいな感じの、あのあれなんだよ、そういう宿題とか、あと普通にプリントで漢字練習とかが毎日出たりとか、計算プリントが毎日出たりとか、そういう感じのクラスもあったわけよ。だからうちのクラスの先生がさ、ほんと特殊な感じでさ、めちゃくちゃそういう端末鬼活用する人で、そのちょっと早めにさプリントとか課題が終わった子は、じゃあみんなが終わるまではその端末でタイピング練習してていいよっていう先生だったの。だすごいこの1年でまさくんのクラスの子たちみんなタイピング早くなったりしてでそれやっぱね、で私のさ、やっぱまあ、子供ってほんとそういう端末いじるの一番楽しい時期じゃない、そんな機会カチャカチャみんなしたいじゃん。だからすごいやっぱねいい刺激になってたっていうか、子供たちもすごい活用できて楽しそうにしてたんですよね。でそれがほんと先生が機械に弱い先生だったりするとさ、本当に全然使わなくなったりすると思うから、どんな先生なのかなとか、宿題の負担どんな感じかなとかあとはやっぱりね、すごいそれぞれのみんなのいいところを尊重できない先生とかだったりするとさ、押し付けが強いというか、そういう先生だったら多分過ごすのも苦しいだろうし、せっかくのびのび過ごしてたのに、なんかあこれはダメなんだとか、自信を失っちゃうじゃないけど、そういう悪い影響がないといいな。やっぱり子供同士の影響はもちろんあるけど、友達同士の影響ももちろんあるけど、やっぱ大人に言われたこととか、大人にこうねえ、やっぱ大人は大人の影響力ってあるからね、いい大人だといいなっていうのを感じる。リリリリ、あのペリカン寂しそう、波にふわふわして、ランダムじゃ、まあ、多少は先生側のこういう子を集めようみたいなのはあるだろうな。ちょっとやんちゃ系の男子は男の担任の先生のクラスにしようとか、なんかね、そういうあれは絶対あるよね。完全ランダム、まあ、ある程度ちょっと重要なところは骨組みは決めて、あとの子たちは普通に くじだったりとかランダムかもしれないけど、多少は絶対調整はあるよね。
女性を尊重する上では知識は大事なのかなと思う。うん、もちろん大事だと思う。知識は大事だ。知識を仕入れたいんだったら嫌がらない人に聞けばいい。先生とか親に聞けばいい。ポーチの中身見せてを、あの、嫌だって言われたらその意思を尊重するべきだと思う。親とか保健室の先生に見せてもらえば済む。あと担任の先生に、自分は女性への理解を深めたいから生理中の女性のポーチの中身が気になるのでアンケート取ってほしいとか調査してほしいとか担任の先生に言えばいい。知識を女性を尊重する上で知識を仕入れたいなら嫌がるクラスメートに聞くのは間違っている、うん、と私は思う。あくまで一意見です。そんなの関係ない。女性を尊重するためなんだから嫌がらずに見せるべきだみたいなことは思わないですね、あんまり私は。うん、そんなん言ったらさ、何でもまかり通っちゃうじゃん。少子化を解決するために嫌でも応じなさいみたいなことにつながっちゃうわけじゃん。そんなのはありえないじゃん。それと極論そうだよね。そんなん強要されるんだったら強制で見せろとか言われたらそんなん最低だよ。うん、Can you sing full metal? アルケミストオープニングソング。 I don't know, I'm sorry. Psych boyfriend. 伸び伸び生活できたら、そうなんだよね。伸び伸び生活できたらいいな。楽しく楽しく学校行けたらいいな。子どもの時に思ういい先生って思い返してみると大人としてどうなんだって思うことあるよね。本当？でもまあ私今思うと、なんかそのめっちゃ嫌な先生だったなみたいな人には当たってはないかな。まあまあ当時やっぱ小学 4,5,6 年生ってさ、やっぱゴリゴリ反抗期みたいな、大人を舐め腐ってくる時期じゃん。なんかさ、すごいなんか大人に反抗したくなるというか、親にはそんなに反抗してないけどさ、なんかちょうど反骨精神が芽生えるみたいな感じだからさ、マジ担任うぜいわみたいな感じの時期ではあるから、多分その時は文句言ってたと思うけど、別に今思うと全然嫌いとかではなかったな。とりあえずなんか反抗したかったみたいな、とりあえずなんか大人うぜえみたいなことを言いたかった時期ではあるよね。アジカンのリライトとかも歌えない。アジカンのリライトはあ、歌えなくはないけど問題は今が夜中ということ。歌ってみる、アジカンのリライト。よくわからん曲がり方するよね。するよ。意味わからん曲がり方する。ちょっと待ってね。そういう気持ちで忘れずにいたら強く生きられるような気がして、雪が止んで寒さも消え今年も。よし、じゃあリライト歌いますか。あだおいぼいぼ吐き出した犬は存在の証明が他にないから、掴んだはずの僕の未来は尊厳と自由で矛盾してるよ。歪んだ
残像を消し去りたいのは自分の限界をそこに見るから、自意識過剰な僕の惑いは去年のカレンダー日付がないよ。消してリライトしてくだらない超幻想忘れらん存在感を起死回生リライトして意味のない想像も君をなす原動力全身全霊をくれよ、oh. ということでリライトでした。聞いてくれてありがとう。一番しかわからん、ごめんな消さないで、本当だよ、私のアーカイブ消さないでくれよ、 YouTube 頼むよ。ボーニー、 I have a question、 I notice that you have a strong fan sound at the マイクの後ろでファン、ラップトップ、 Yeah ラップトップ、I use laptop. Fun sound. I'm sorry, fun sound. 音拾っちゃうね、ファンサウンド。MSI。MSI ってなんだろう？ MSI とは。MSI とはつらない、 MSI ノートパソコン、 MSI っていうブランド、いやこれはね、なんだっけ、 ガレリアみたいな感じの名前のブランドだったはずだよ。ガレリア。中古で買いました。BGM の音もちょっとしとくか。私に変えられますように、明日だから愛、明るく愛でちょうどいい。あ、何時まで、もうそろそろ終わりにするか。明日も朝起きないといけないしな。どうにも Never mind the laptop product. What is your GPU?Because I ちょっと待ってね。ちょっと。なんて言ってるんや。GPU、GPU はなんだろう。GPU ってどれのこと？GPU ってどれのことですか？GPU ってどれや？私のパソコンにおいての GPU とはなんだ？夏が似合うおませなあいつ。どっかに型番とか書いてないかな？真剣な目が可愛いかも。夢見たのさ、お前のことを。かっこつけても声が甘いよ。今日も配信する予定、また夜かな。日中はお友達遊びに来るから配信できないし、やるとしたらまた夜かな。うん、やっぱまあ今月は歌をやろうかな。でもゲームもやりたいんだよね。ゲームでもまだ次やるゲーム決まってないから、結局のところこういう歌枠になるかもあと皆さん、4月からですね、リリプロというですね、
あのチャンネルの方で出張配信をさせていただきますんで、どうぞよろしくお願いします。リリプロさんのチャンネルでも雑談配信とか、アカペラ歌枠とかやっていこうと思ってますね。リリプロさんのねチャンネルの方では煮干し盛りアルバイト用のエプロン着用しますんで、ぜひエプロン姿のボニちゃんにもね会いに来てほしいなと思います。楽しみ。なるほど、見に来る、ぜひぜひ見に来て。そのね、4月からの準備とかも結構やってるから、もしかしたらちょっと準備の状況次第では明日配信お休みしてって感じになるかもしれない。明日金曜日だもんね。金曜日週末だからね、まあ、乾杯配信とかもできればいいんだけど、でもあれだな、先日飲んだからな防音室完成した時に月曜日だっけ飲んだからさ、今週はもういいかなみたいな気も起きている。じゃあラストなんか最後一曲歌うか。深海のリトルくらいでも歌おうかな。すごい好きなんだよね。あの子の明日が待ち遠しかったんだ。僕はこんなにこんなにこんなに大切な君を守りたい守りたい、君だけを何度も何度も何度も君の名前を呼ぶよ。状況によっては配信もか、そうそうですね、そんな感じです。RTXGPU has a way of 爆風。そうなんだ、すごい。でも全然わからん。今ちょっとすぐには調べられないかも。よし、じゃあ深海のリトルクライというとっても素敵な曲を歌いますので、みんなに聴いてほしいわ。これも歌ってみた動画になってて、すごい気に入ってる動画だからみんな見てほしいな。見せてほしい夢の続きまで、世界溺れてたの海よりも深い。はじめまして、追いかけて掴んだのは残酷な西方。私は歩くわ。降り出した雨よ止まないで恋してたんだ。潰れた恋からして愛してますと叫んだんだ。違っていたの世界、ねじ曲がっていた事実も心も塗りつぶしてさ、無理だと分かってても
傷ついてしまうの伝わらない。現実にただ幸せだって強がった。涙止まらないのは足が痛い体勢なんだ。落としたナイフ私にはもう掴めない。こんな結末いっそ浜にでもなってしまえしまえ。欲しかっただけなのおじさま。奇跡も恋も魔法のキスも必要なかった。幸せそうな夢よ消えないで恋してたんだ。泣き虫のいつなんて泡にでもなってしまえしまえ。わかったの私はこの足で立たなくちゃ。恋も痛みも全部受け止めていたいから。思いを届いてよ物語が終わる前に。思いを愛してますと叫ぶんだ。思いを愛してますと叫ぶんだ。見せてほしい夢の続きまで世界。溺れてたの海よりも深い。はじめまして。ちょうどこの曲だった BGM もということで聞いてくれてありがとう。深海のリトルクライでした。この曲はですね歌ってみた動画でもアップしておりまして、結構 PV 気に入ってるからね、ぜひみんなにも見てほしいなと思います。素敵な曲素敵な動画ありがとう小手先丸さん。うふふすごい気に入ってんだよね。もちろん例のごとくミックスもイラストも動画編集も全部自分でやってますそういう動画が多い。結構頑張ってる。自給自足で結構頑張りがち。欲しかっただけなのおじさま。奇跡も恋も魔法のキスも必要なかった。幸せそうな夢よ消えないで恋してたんだ。あまりでも。そういい曲だよねこれね。ほんとねあのファンの子リスナーさんからねおすすめしてもらった曲でね、それですごい好きになって私も。でもパッと頭に歌ってみた動画の構成が浮かんだから、はぁーって動画にしようってなった。結構歌ってみた動画は、まあ、歌からねこの曲歌いたいっていうのでね、歌ってる曲も多いし動画が浮かぶ。ああいう動画にしたら素敵かもみたいな感じでパッとなんかね動画が頭に浮かんで結構作ったみたいなやつも結構あるかな。じゃあもう2時になりますので配信も終わりにしますか。てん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 幸せそうな夢よ消えないで。そんな歌ってみた動画見てぜひぜひ見てみてください。私の再生リストに歌ってみたかっこソロみたいな再生リストがあって、そこを見れば私が一人で歌ってる動画のやつがまとまってるんで、そっからが探しやすいかな。うん。小さな手が大きくなって大きな背が丸くなって。わかりました。ありがとうね。じゃあまたね。
あの雑談だったり歌だったりとかゲームだったりとかで配信はしますけど、そうゲームどうしようかな、ゲームね、やりたいゲームはいっぱいあってね、めっちゃ迷っちゃってるんだよね。それがなかなか決まってなくて、でサムネイルとかもできてないし準備できてないから、とりあえず雑談するかみたいな感じになりがちでもゲームもやりたい気持ちめっちゃあるんだよな。何のゲームやろっかな、めっちゃ迷っちゃうな。考えてはいます、もうすでにあるゲームからやればいいんだよね。もうすでにあるゲームからやりたいんですけど、あー何するかめっちゃ迷う。あー結局いつも決まらない、次何のゲームやるか迷っているうちに何か やればいいのにね。ではでは、じゃあ最後にですね、改めまして皆さん、煮干しボニーと申します。一旦ガクプリでお茶に、そう一旦ガクプリでお茶濁しがちなんだよねあれはもう準備もそんなに時間かからないしで、すごいねありがたいんですよあのゲーム2回で終わるし雑談は雑談で楽しいし、ゲームも楽しいからどっちもいい。ありがとう、嬉しい。Thank you for the stream. I think I'll go to bed. Oh, me too, me too. I will go to bed. Me too. じゃあみんなでベッド行きますか。ということでね。では改めまして、煮干しボニーと申します。逆から読んでも煮干しボニー。夢はでっかく武道館ということで、いつも楽しく歌を歌っております。ぜひこの歌声気に入ってくれた方は、チャンネル登録や高評価などお忘れなくよろしくお願いします。そして今、歌枠グランプリという大会に参加してます。ぜひこの歌枠良かったなと思ってくれたら、投票の方よろしくお願いします。では最後にですね、あの私が皆さんせーのと言ったら、みんなも元気よくボニンボニンと返してくれたらとても嬉しいなと思います。 The original greeting of this channel is ボニンボニン。 If I say 皆さんせーの、 Please answer ボニンボニン。 OK、 いきますよ。皆さんせーの、ボニンボニン。熊野さん、ボニンボニンありがとう。セガさん、ボニンボニンありがとう。ショコラさんもボニンボニンありがとう。ロブスピー大好き。日本語に翻訳することでまだ家に、ああそうなのね助けてありがとう。ロブスピー大好き、 Thank you。 津波さん、ボニンボニンありがとう。おやすみ。小手先丸さん、ボニンボニンありがとう。いろいろ、いやこちらこそ小手先丸さんもお疲れ様でございます。キングフレーム、ボニンボニンありがとう。これはなんて、マキシムアンドリエッジ、アンドリエッツ、ボニンボニン、Thank you。 ショコラさんもおやすみなさい、ありがとうございます。みんなもいい夢見てね、またねー。